支えになってると思うの。照れくさいけれど、まだ続くけれど、聞いてくれますか。はい、皆さんこんにちは。ありがとうテレビの時間が参りました。本日ですね、5月の7日、17時を回ったところでございます。本日も淡路町スタジオからお届けしてまいりたいと思います。さて、本日のお客様、またユニークな、非常に興味深いビジネスを展開されているお客様においでいただきました。さて、本日のお客様、グッドリスナージャパン、USP アドバイザーの渡辺豊さんにおいでいただきました。本日はどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。いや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 、今ご紹介させていただいた通り、グッドリスナー。はい。ね、よく聞くという、はい、そういうなんか屋号になってますけど、そうですね、これどんな思いが入ってるんですか？ですね、うん、やっぱり良い話し手は良い聞き手であるという、はいはいはい、そういう信念がありますので、まあ、それを、言葉にしたということですね。なるほどね、はい、良い聞き手、はい、良い聞き手にまつわるビジネスなわけですね。そうですね、今日はね、はい、じゃあまずはここからいきましょうか、はい、お仕事はということで、はい、あ、そう、もう一つお聞きしておきたいんですけど、はい、USP アドバイザーっていう肩書きをお持ちになってますけど、はい、これどんな意味なんですか？USP というのはですね、はい、日本語で言えば、簡単に言えば売りということですね。要するにセールスポイント、セールスポイント、セールスプロポジションというのが、まあ、SP の部分なんですけど、それがユニークですから、まあ、他にないというような。なるほど。ですからその人の、まあ、強みだとか売りだとか、まあ、他にない特徴であったり、そういう部分ですね、それを見つけ出すということを、まあ、言葉にしています。つまり、はい、その対象の方の強みは、はい、強みだったりとか、いいところを見つけ出そうという、そうですね、そういうお仕事ですね。はい、そうですね。なんか人になんか希望をこう与えてあげるような、そんなお仕事ですね。ありがとうございます。そこでお仕事は、はい、具体的にどんなお仕事をですね、はい、されてらっしゃるんですか？はい、パーソナルブランディングという言葉があるんですけれども、はいはいはい、要するに個人のいろいろな過去の経験だとか、うん、持ってらっしゃるいろんな技能だとか、はい、ノウハウだとか、そういうものをブランディングして、まあ、強みを、こう浮き立たせるというか、うんうん、そういう形にして、それを、プロフィールに変えると、うん、プロフィールに変えると、はい、うん、でまあ、プロフィールって普通に、まあ、何年どこで生まれてどこの学校出て、ね、どういう、会社に勤めてって書くんですが、はいはいはい、まあ、それはただのこう経歴の羅列なんですけども、本当のプロフィールというのは、強みが必ずあって、うん、で相手があるんですね。相手がね、ですから読ませたい相手に向けたメッセージになっているかいないかだけなんですよ、うん、ですのでそこまで含めてプロデュースするというのが一応私のビジネスですね。なるほど、はい、要するに、先ほどお話があったグッドリスナーになって、はい、で相手を耳を大きくして、はいはい、でそのためには引き出すなんかいろいろこう、はい、ご自身の中でもいろんなその言葉を持ってないと引き出せないですよね。おっしゃる通りですね、はい、まあ、ご自身の中でも仮説を立てるなり、はい、そのこういう観点で引き出せたらいいななんていうところがあって、はい、そうですね、で問いかけて引き出していくということですよね、はい、結構ですね、やっぱり本なんかでもこうハウツー本としてはあるわけですけれども、なかなかそれでは無理なんですね、要するにそれは自分で読んで自分でやるだけなので、引き出してくれる相手がいないわけですね。で大事なのはやっぱり対面とか実際にお会いして、うん、こう会話の中で出てくるということがすごく大事で、うんうん、そうですよね、はい、そうですよね、自分でも気づかないことがどんどん出てきますね。大体、うん、1人に対してどのぐらいの時間ヒアリングするんですか、リスニングというか、うん、もう少なくとも 3,4 時間は必要ですよね。3,4 時間、はい、でそれで終わりではなくて、はい、後でその情報を整理して、またお聞きしたいことが出てきますので、はいはい、まあ、何回かやり取りをするということなんですね。ですからかなりアナログな手間がかかる。あ、まあ、そうです、はい、1人の人のプロフィールを作るのに大体どのぐらいの期間をかけるんですか？2ヶ月ぐらいですね、はい、かなり対策になりますよね、はい、まあ、もちろん簡便にやる方法もあるんですが、やっぱり本格的にやるとなるとそのぐらいかかります。例えばどういうところからお聞きをし始めて、はい、でまあ、相対的にどんなところがこう情報として揃うとプロフィールになっていくんですかね、はい、ですね、まずその社会人からの話ではなくて、もう物心ついた頃からですね。ですからどういうご家庭にお育ちになって、はい、どんな経験をされて、当然その楽しいことばかりじゃなくて、はい、辛いこととか、あるいは好きなこと嫌いなことあると思うんですね、はい、そういう、まあ、一見マイナスな情報も含めて、お聞きしてくるということになりますね。ですから本当に、
本人も忘れちゃってることもいろいろあると思うんですが、それをこう少しずつこう引き出していくと、引き出していって、はい、で引き出していくとなんかハッと思うことも多分あるんでしょうね。ありますね。そういえばこんなことあったとかですね、ご本人の気づきもありますね。ありますね、なるほどね。まあ、そういう意味ではある種そのミニ研修みたいな感じですね。そうですね、ですんで、あの本当に人間でなきゃできない技だと思いますので、時間も手間もかかりますので、例えばどんな方々にそういうプロフィールのその引き出しというかプロフィール作成の対象になるんですかね。はい、もともとはですね、まあ定年が間近になった方でこれからどうしようかっていう方を想定はしていたんですが、まあもちろんそういう方もいらっしゃるんですけれども、やはりこれから就職されるとか、あるいはまあ就職したけども別の会社に転職をしたいとか、そういう方ですとか、まあ要するに自分のキャリアをアピールしなきゃならない方なんですね。はい、自分のキャリアをアピールしない、はい、でもアピールする方ってプロフィールをベースにいろんな方法ありますよね。ありますね。はい、例えばどんな方法を考えられてますか。まあ、一番簡単なのは例えば今だと就活サイトがありますから、転職とか、まあ、多分ものすごく数ありますね。大手がやってらっしゃるのもありますけども、あそこにこうプロフィールを書くアップする欄がありますので、そこにどういうことを書くかというのがありますね。まあ、それがありますよね。はい、まあ、ただそこまではだいたい本を読みながらでもできるんですが、やっぱりもっと相手に届くためには、いろんなリサーチも必要になってくるわけですね。ですから例えばその方がどういう業界に就職したいとか、あるいは転職をしたいという時に、相手とかその業界がどういう今状況にあってとかっていうことも、まあ、当然本人も調べるとは思うんですが、第三者の目でやっぱり調べて、まあ、この人はこう言ってるけどもちょっと違うとか、あるいはこっちの方がいいとかっていうことも含めて、見ていくということが必要なんですね。要するにどういうプロフィールを求めているかということも、そうリサーチをしてアドバイスをしてあげるという感じですね。おっしゃるとおりですね。要するに成果としてはその人がプロフィールをアピールすることによって、その人が獲得したいポジションだったりとか、その獲得したいものを手に入れる、それがこの渡辺さんのお仕事の、成果ですね。まさに、ある面こう自分を商品に例えれば、要するにお客様はどこにいて、何を求めているのかというのが分からなければ、アピールのしようもないわけですね。ですよね。ですから普通その何か商品を売るときにコピーライトすると思うんですけども、その時に相手が必ずあるわけであって、要するにプロフィールも同じだと思うんですね。相手がある程度想定されている、見えている相手に向けて、どういうことを書くか、そこがポイントだと思うんですね。そう考えると就職、我々就職というねその場面を想定しがちですけれども、例えばオーディションだったりとか、いうようなそういう場面もありますよね。ありますね。ありますね。自分をアピールする、しなければいけない場面だったりとか、ねえ、そういったところも一つ場面としてありそうですね。ですから、まあ、それも一種のプレゼンテーションだとすれば、自分をいかにアピールするかというプレゼンテーションの題材がプロフィールであるという、そんなイメージですね。ですね。そうか、なるほど、ありがとうございます。でちなみにですね、このお仕事を始めるきっかけ、ね、どうしてそういうプロフィールだったりとか、そのいいところを見つけようなんていうね、思ったんでしょうか、ね。これはですね、私自身の体験から来ていて、まあ、実は会社員の時に、まあ、定年が間近になりまして、さあこれからどうしようかという時に、まあ、選択肢が3つあったんですね。で1つは、まあ、今はの会社というのは再雇用という形で、年金支給年齢まで残れますから、そういう道が一つと、それから、まあ、定年で辞めて別の会社に行くという選択肢、それから、まあ、いずれもやらずに、自分でビジネスを始めるというのがあって、で私の場合には再雇用で残るということはもう全く想定していなくて、まあ、要するに長いこと働いたからそろそろ違うことやりたいという思いがあったので、もうこれは選択肢からなくて、で 2番目に関してはですね、まあ、ただもう60近くなって、今更雇うところがあるかなと、で、まあ、今少し雇用情勢良くなりましたけど、まあ非常に厳しいわけですよ ね、 ですね。で新卒とか既卒の方でもあんな苦労してるのに、そんな60近い親父を雇うところなんかないだろうと
もう思っていたわけですね。でしょうがないからじゃあ3番目の道の起業でいろいろ勉強しなきゃいけないと思いまして、まあ、その勉強してる過程で実はそのプロフィールを強化するという、まあ1日の講座みたいなのがあったんですね。でまあそれを受けて半信半疑で、自分のプロフィールを書き直して、はい、まあ、あのサイトにアップしたんですね。もうそしたらびっくりしたことに、もうたちまちあのいろいろ電話とかかかってきて、メールも来るし電話もひっきりなしにかかるし、すぐ会いたいから来ないかというようなお話があって、で私としてはですねサラリーマンしかやってなくて、はいはい、何も特別な経験をしてるわけでもないし、で私よりすごい方なんて、まあ、あのほとんど私が会う方みんなすごいんですけども、あのいくらでもいらっしゃるのに、自分なんかのプロフィールでそんなに響くかなと思っていたんですね。ところがそうじゃなくて、先ほど申し上げたようなやっぱり相手に向けてのメッセージという形になっていると全然違うんですよ。でその結果にあまりにも驚いてですね、で驚いてたんですけど別にそこに就職するわけではなくて、あのこの方法を伝えできないかなと思ってたんですね。で多分ですね、あのいい経験をされてるとかあるいはあのすごく強みを持ってらっしゃるのに、はいはい、自分で気づかないばっかりにアピールをされなくて、あの損をしているとかあるいはその組織の中で、あんまり評価されなくて、あのこう つまんない思いをされている方っていっぱいいらっしゃると思うんですね、はいはい、でそういう方に何かこうそういうのをお伝えできないかなって思ったのがきっかけですね。だから自分自身は別にそれを使ってそういう、まあ、例えば私を求めているところに行ってもよかったんですけど、まあ、それだと自分だけのことなので、それよりはその方法をこうメソッドにして、はいはいはい、いろんな方にお伝えすれば、なんかすごく、誰かが喜んでその誰かの役に立てることなんじゃないかなと思ったんですね。もしかしたらその人人生の新しい道が開けることがあるんですね。ちなみにあの渡辺さんがそのプロフィールを書いてお送りして、はい、そのインパクトがあって、はい、いろいろ反応があったって、はい、何がポイントだったんですか？ですね、私の場合は、キャリアの中で、まあ、会社員のキャリアの中で、いわゆる工事現場の管理みたいなことも結構やってたんですね。であれはですね、まあ、そのある程度の年数をやると、まあ直接お客様から受注している仕事でないとダメなんですが、工事管理技術という、まあ、資格があるんですね、でこれは試験で受けるような資格ではなくて、経験とそれからその実績で ある程度の3000万以上の現場の受注経験でそこの管理をしたことがあるとかっていう要件があるんですが、建設業法でそういう工事管理技術者を置かなきゃいけないというのがあるんですね。で私自身はもうそういう現場も離れてたので、まあ、そんなもんは大したことないと思っていたんですけども実はリサーチしていく過程で、ものすごくその需要があるというか、需給が逼迫していてですね、不足してるんですね。で調べてきていく過程であるよあるよとそういうのが情報が出てきたので、でなおかつ私はネットの情報だけじゃなくて、実際にその資格で転職をした人の話も聞いて、かなり有利だなというのが分かったんですね。ですので今度はそれを求めてる方を想定してそこに向けてメッセージ化するというふうにしたんですね。そうしたらもう本当にアップして 翌日ぐらいからどんどんオファーが入って、であんまり多いんで条件を上げてもまだオファーが来て、で最後はもうついてこれないぐらい条件を上げましたけどあんまりちょっと冷やかしじゃ失礼なので、すごいですね。でもなんかそれもったいなかったですよ ね、 ちょっとね。そうですね。ですので本当にまあ現役時代の収入を確保するぐらいはいつでもできるという状況にもありました、ね。なるほど。ですので確かにそういう選択肢もあるんですけど、まあサラリーマンはもうちょっとこっちに置いといて、いつでもできることは何も今やらなくてもいいだろうと思いまして、で企業の道を選択したと。そうですね。ぜひ伝えたいと思ったんですから。素晴らしいですね。でもやっぱり相手のその求めているニーズに対して、ちゃんとそれにフィットするプロフィールなり、アピールを書けば、合致するんですね。そうですね。これってどの商売も一緒ですね。そうですね。まさに一緒ですね。売り手と買い手がいる限りは。そうですね。で結構ですね、買い手はいるんですよ。もう本当にこんなしょうもない経歴と思っていても、
実はいるんですね、うん、で今みたいな私話をするとそれはそういう特殊な資格があるからだろうって言うかもしれませんけど、そんな資格持ってる人何十万人もいます。あ、そうなんです。ただそれは誰もメッセージがしてないから、なるほど、威力を発揮してないだけで、要するに届いてないわけですね。届いてないです、採用する側にね。これ試験でも何でもないですから、そういう会社にいて経験があればあるはずなんですね、うん、ですけどそんなことはみんな忘れてしまってて、大して価値もないと思っているから書けないんですね。いや、確かにそういう人ってたくさんいるかもしれないですね。そうなんですね。でそういうのってね、これに限らずいっぱいあるんですよ。ですよね、気がついてないというか、はい、その大勢の中の一人になってしまうとなんか当たり前になってしまったりとか、ね、ね、しまいますよね。はい、じゃあ最後の質問です、はい、大事にしている、はい、これはですね、リアルに人と会うことですね。あ、もちろん今インターネット社会なんで、はい、メールとかですね、ブログを通じてやり取りはできます、それから SNS もありますけれども、やっぱりこういう時代だから人に会うっていうのはすごく大事で、でやはり人と会うっていうことは、そのなんていうか、相手の時間をいただくという感謝の念がないとできない、ね、うん、まあこっちそうですよね。人生の中の本当に貴重な時間をいただいてるわけなので、それに対して感謝をして、うん、そうまでして会ってくれるという時間を無駄にしちゃいけないと思ってるんですよ。いや本当そうですね。そうすると必ず価値あることがいろいろ生まれますし、お互いに会うことによってしか生まれないものっていうのが得られると思いますね、はい。まさに今インターネットとかそういうの普及して、メールだったりチャット、はい、ね、フェイスブックなんやって、ね、はい、ありますけれども、その会うってことってものすごく情報量が多いんですよね。そうですね。相手の表情から感情から仕草から、はい、一つ一つが情報なんですよね。そうですね。もうどこで会うかもそのうちの大事な情報ですし、そうですよね、会う場所でその人の身なりだとか、うん、本当に表情だ、一言も喋らなくても情報がすごくあるわけ で、ね、本当ですよね、はい、そこからね、いいところを見出していく。そうですね。素晴らしい仕事ですよね。でこれをプロフィールを作るというところを一つベースにして、はい、それをどう発信していくのかっていうところもね、はい、いろんなこの多分パターンがあると思うんですよ ね、 すね。基本的にはですね、作っただけでは発信しなければ何も生まれませんので、やはり発信してみるということは絶対に必要なことですね、はい、だから一人一人のそのプロフィールをもらった人がどう発信していくかというところもね、はい、なんかプロデュースが、ね、していただけるんですか。そうですね、多分ね、はい、それはじっくりとマンツーマンでさせてください、ね、はい、基本的には個人的に、コンサルティングのような形で、はいはいはい、じっくりと話を聞かせていただきますので、決して本とかですね、ハウツー本の中ではできないことなので、ぜひご相談いただければと思いますね。ぜひぜひ、渡辺さんにアクセスをするにはどうしたらいいですか。そうですね、Facebook はあるんですが、はい、本名でもやってますが、結構同姓同名が多いので、メールですか。メールでも、もちろん構いません。はい、じゃあそれはまた後で、後でこの番組の情報として、この、はい、テロップでも出していただいて、こういうふうにやります。文章でね、はい、YouTube の中に載っけることができるので。そうですね、はい、なので文章で書かせていただきます。はい、ました。リンクを貼ります、はい。はい、というわけで、はい、最後に、はい、ありがとうの気持ちを、はい、感謝の気持ちをお伝えするコーナーなんですが、はい、どうしましょうか。はい、ですね、まあ一番感謝するのは家族ですね。家族ですね、はい、まあもちろん川見さんには協力を散々してもらっていますし、息子を2人いるんですが、はいはい、実は私がちょっと仕事でかなりきつくて大変な時に、まあ、一番励ましてくれたのは息子なんですね。本当ですか。で、まあ、メールを打ってもう会社辞めてとかこう愚痴を書いたらですね、たった一行、親父飲みに行こうっていうメールが返ってきたんですね。でもう私の人生で一番嬉しかったことです。本当ですか。こんな嬉しいことになったですね、。だから本当に息子には感謝をしていて、はい、という、まあ、家族と、あとはやっぱりお客様ですね、はい、もうお客様にどれだけ助けられて、教えられて、いるか分かりませんし、本当に、ね、ちっちゃな自慢なんですけど、私転勤でいろんなとこ行きましたけど、はいはいはい、移動するたびにお客様が送別会をしてくれたんですね。だこれだけは本当にちっちゃな自慢ですけど。いやでもこれはやっぱり渡辺さんの人柄というか。いやいやもうね、ずっと迷惑ばっかりかけてて、本当しょうもないやつだって思われたと思うんですけど、そういう意味ではお客さんとの信頼関係も作られて、で要するに一緒に仕事やっていこうっていう雰囲気になったんでしょうね。そうですね、もうだからなんていうんですかね、私
同じ会社の人間よりも相手の会社の方と仲が良くて、本当に、ね、いつもそういういろんな何でも相談に乗るし乗ってもらうような関係でしたね。あでもそういう、まあ、ある種お客様だけども仲間というそんなイメージですね。いいですね、そういう関係ができるとね、もう大変感謝してますね、本当に。じゃあちょっと一言カメラ向かってぜひお願いします。もう大変あのダメな私をですね引き立ててましてありがとうございます。本当に皆さんに感謝してます。これからもよろしくお願いします。どうぞよろしくお願いします。これからもよろしくお願いします。はい、というわけでですね、本日は、グッドリスナージャパン、USP アドバイザーの渡辺豊さんにおいでいただきました。本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。